こんにちは。富士市中央町で電気工事と水道工事業を営んでいる吉原中央電業者です。今回は火災報知器の信号音、警報音を聞きたいと思います。まずテストの時はこれです。正常です。で、警報時の音です。正常です。火事です。火事です。このような警報音が鳴ります。当社では火災警報器の取り付け工事を行っております。ご用命の際は吉原中央電業者までよろしくお願いします。